月目をお聞きの皆さん、パーソナリティの白田さん、こんばんは。トレジャーの真翔です。今月は三重県出身、僕真翔が毎週出演しています。2週目もよろしくお願いします。さて、今週のテーマですが、トレジャーの日本デビューアルバム The First Step トレジャーエフェクトについてということでですね、日本デビューアルバム The First Step はですね、トレジャーエフェクトはですね、聞きどころ、まず聞きどころはですね、12曲の曲構成となっているんですけども、僕たちの初めてのデビュー曲のボーイや、あとは I Love You、 UN、 My Treasure など、いろんな曲が入っているんですけども、レコーディングで苦労した点はですね、メンバーの大半が韓国出身のメンバーということで、日本語での歌にちょっと苦戦していたっていう場面がよく見かけられましたね。あと発売から2ヶ月経ったんですけども、今でもまだ皆さんにしっかり愛していただけてるのかなと思って、すごく気持ちがいいです。はい、特に思い出のある曲はですね、僕はやっぱりなんだろうな、ブラッククローバーの曲にも使われたビューティフルという曲がとても印象的ですね。あとはやっぱりメンバーの朝日が作詞作曲を手掛けたオレンジという曲がとても僕は気に入っています。はい、これからも頑張っていくのでよろしくお願いします。ということで、そんなアルバムの中から最後に1曲聴いてください。トレジャーで Going Crazy。 真翔でした。また来週。